構上がってますかね。ご苦労様です。どうも。お疲れ様です。オープンハウス。オープンハウスだらけ。オープンハウス。オープン。人吉城です。人吉城。こんにちは。この上陸でこの下にあったって昔お寺が。見えですね。反射書。本名を代表して、お礼も感謝申し上げます。
発災当初から国の部分が両方とも流出しているという状況にございます。もうこれは見ていただいた通りだとございます。続きましては JR の方からの説明になります。おお、出るわけ。はあ。はいはい、スライドして出てくるわけか。広っ。